渡米11年目を迎えたパドレスのダルビッシュ有投手が21日、日本時間22日、キャンプ地ピオリアでのロッキーズ戦にオープン戦初登板。3回を打者11人に45球を投げ、最速は96マイル、約154キロ、3安打、6奪三振、1四球で無失点だった。初登板で3イニング、今日の投球を振り返って。今日の登板のテーマは、マイナス1、3回は走者を背負ったが無失点。まっすぐは最速96マイル。変化球はの出来は、昨年痛めた股関節は、次回はどういったことをやりたいか、残りの登板は2度になるが、例年通りの仕上げ方になるか、鈴木誠也が自身の古巣であるカブスに入団した。